あるおとぎ話が2人の少女の心をつなぐ恐竜とカッパのいる図書室。地味で一緒に図書委員をすることになった卸町加穂と薬師堂香織。いつも一人で本ばかり読んでいて図書委員の仕事も全然してくれない加穂に対して、とにかく一旦本から離れさせようと香織はカッパと恐竜のおとぎ話を聞かせます。香織もおばから聞かされただけで詳しくは知らなかったそのおとぎ話ですが、このおとぎ話が加穂と香織の心の距離を近づけていき、さらに2人が思いもしなかった縁をつないでいくことになります。この作品はそんな2人が打ち解けていくまでを描くハートウォーミングな物語です。